皆様こんにちは、サヤスホームのあさとです。ともりです。今回のお家は家族がリビングに集まる家です。床面積24坪の平屋はリビングから各お部屋へとつながる家族が自然に集まる家。コンパクトながらも4つのお部屋を確保した間取りや LDK のアクセントカラーしっくいも必見です。今回の敷地は約48坪となっておりまして、一つの敷地を二つに分泌した土地となっております。土間駐車場スペースはお車が3台停めれるスペースとなっており、今回は土間の掃き引き仕上げを行っておりますので、雨の日でも滑りづらい仕様となっております。今回の建物は凹凸のあるデザインが特徴となっており、の凹凸を生かして植栽スペースを設けております。植物を設けることでおしゃれな雰囲気の建物にすることができます。また今回外壁にはホワイトカラーを採用しておりまして、こちらはシリコン系の塗装を採用しており、表面の密度が濃いため耐久性が高く汚れが定着しにくいのが特徴です。続いてポーチをご紹介いたします。玄関ポーチはパンテックのナヤダプラダを採用しており、表面が滑りにくい仕様となっておりまして、タイル1枚1枚に自然の表情がございますので、玄関周りを華やかにしてくれます。続いて玄関をご紹介します。玄関扉はリクシルのプレナス X をセレクトしております。カラーはブラウンで洋風な色合いが特徴の素敵な玄関扉となっております。こちらにはスマートタッチキーを設けておりますので、買い物帰りに手が塞がっていてもカバンから鍵を取り出すことなく出入りすることができます。毎日出入りする玄関だからこそ、こだわることで買えるのが楽しみになるおしゃれな玄関となっております。それでは中に入っていきましょう。続いて玄関をご紹介します。広さはホールも合わせて約3畳となっております。タイルはポーチと同じパンテックのタイルをセレクトしております。右手には靴箱を設けておりますので、収納を多く取ることができます。また今回は上部にトップライトを設けておりますので、暗くなりがちな玄関でも日中の光で明るい玄関となっております。続いて玄関横のトイレをご紹介します。広さは約 1.3 畳となっております。トイレは TOTO の GGJ1 をセレクトしておりまして、縁裏のない便器が特徴なのでお手入れしやすい仕様となっております。また床と腰壁はタイル仕様になっているため、汚れがつきにくく掃除のしやすい仕様となっております。
続いて LDK をご紹介いたします。 LDK の広さは約 11.6 畳となっております。セールスホームの標準の天井高が2メートル60センチとなっておりますが、今回は3メートル35センチまで天井高を上げたハイルーフで開放感のある LDK となっております。こちらにはアクセントカラーのグレーカラー漆喰を採用しております。また今回の間取りがキッチンから全体を見渡せる設計となっておりますので、ご家族のコミュニケーションが取りやすい間取りとなっております。またリビング奥側の方には可動式の間仕切りで仕切ったお子様のお部屋を3部屋設けております。可動式の間仕切りで仕切っておりますので、リビングから一続きの空間にすることでお部屋全体を広く使うことができます。また仕切りをしていただくと個室としてもお使いいただけますので、ご家族のライフスタイルに合わせてお部屋の間取りを変えることができます。今回は子ども室は3部屋ご用意しておりまして、 4.2 畳のお部屋が2つと 4.4 畳のお部屋を1つご用意しております。続いて玄関をご紹介します。毎日出入りする玄関だからこそこだわることで素敵なおしゃれもうどうそして、今回の間取りがキッチンから全体を見渡せるものとなっておりますので、家族がリビングに集まる動線となっております。ごめんなさい